時刻はまもなく午後3時1分になります。遊びに来ませんかスタジオへでは、毎週月曜日から金曜日まで様々なゲストを招きしお話を伺っています。毎月第3金曜日には地球温暖化対策をテーマに、横須賀市環境政策部環境企画課のご協力により、始めようクールチョイス地球の明日を守るをお送りしています。さて今回は横須賀市環境政策部環境企画課より江頭さん、太田さん、田上さんにお越しいただいています。また特別ゲストとして今月27日土曜日に開催の横須賀環境フォーラムでご講演をされる国立研究開発法人海洋研究開発機構、通称ジャムステック、茂木耕作さんにもお越しいただいています。皆さんどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日は賑やかですね。茂木耕作、略してモテ作さん、今日はモテ作さんと呼んでください、はい、ということなんですけれども、はい、2005年からジャムステックで空と海の研究をされています。2013年 NHK E テレの学ぼう防災台風編に出演され、災害バスターズと名乗り各地での講演、2015年学研漫画パニックモンスター台風大接近の監修、世界一のお天気アトラクションイッツはモテ作ワールドを主催されたりと、まあ、空と海の研究をされている専門家であるとともに、天気を楽しみながら分かりやすく伝えていく活動をされている方です。後ほどご説明をいただくんですけれども、どうぞご遠慮なさらず随時コメントや説明をよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。お願いします。さて今回のテーマは地球温暖化と海洋との関係についてということですけれども、はじめに地球温暖化と海の関係について教えていただけますか。はい、ちょっと固い話になってしまうかもしれませんけれども、はい、最初に地球温暖化の原因とされる二酸化炭素について説明をしたいと思います。はい、近年、増えています二酸化炭素と言われてますけれども、まず二酸化炭素と聞くと空気の中の二酸化炭素を思い浮かべてしまうと思いますが、水に溶け込むこともできます。はい、実は水に溶け込んだ状態のものは身近にもあるんですけれども、日和さん何かご存知ですか。はい、私はソーダ割りが大好きなので炭酸飲料ですね。飲みたいということです。はい、お答えの通り、まあ、ソーダ割り炭酸飲料です。はい、知っている方も多いと思うんですけれども、炭酸飲料の中に見られる泡の正体は実は二酸化炭素なんですね。はい、ただ二酸化炭素が溶け込める量っていうのは限界がありまして、温度や気圧などの影響によって変化したりもします。はい、炭酸飲料の蓋を開けてしばらく置きますと泡が抜けてしまうということあるかと思うんですけれども、はい、ありますね。これは圧力をかけて溶け込ませていた二酸化炭素が水から出てしまうためというところになります。はい、またですね、二酸化炭素は海にも溶け込むことができまして、海というのは地球の表面積全体の面積ですねの約4分の3、まあ、75% を占める海にも、二酸化炭素が溶け込んでいます。はい、大気中の約60倍の二酸化炭素が溶け込んでいるというふうになります。うん、そうなんですね。二酸化炭素は大気中と海水中と両方に存在してるんですね。はい、二酸化炭素が地球の中でどのように動いているか、二酸化炭素の旅をお話ししてみたいと思います。旅ですか、面白そうですね。はい、大気に含まれている二酸化炭素は炭酸として雨に溶け込みます。炭酸を含んだ雨が降ると陸の岩が一部溶けて、雨は岩から溶けた成分とともに川から海へと流れ込みます。はい、海に流れた水は再び蒸発して雨となりますが、岩から溶けた成分や炭酸はやがて海水に含まれる塩分とくっつき、炭酸塩として海の底に沈み、気体だった二酸化炭素が固体の岩に生まれ変わります。うん、例えば山口県の秋吉台などの石灰岩の地層は岩に閉じ込められた二酸化炭素が私たちの目に触れる姿となったものです。はい、ありがとうございます。もともと気体だった二酸化炭素がその固体の岩に変わるっていうのはすごく驚きでした。
はい、はい、で長旅ですよね。そうですよね、すごい旅ですね、はいはいはい、で大気中の二酸化炭素の固定が進むと、いつか大気から二酸化炭素が完全になくなるのではないかと考えてしまうのかもしれませんが、はい、二酸化炭素が大気へと戻る動きもあるんです、はい、海底の炭酸塩はプレート運動によって地球内部に引きずり込まれ、火山ガスとして大気に戻るという動きです、はい、水と二酸化炭素の旅は地球のいろんな場所で形を変えて行われているんですね。でも今お話しいただきましたこの旅と地球温暖化はどんな関係があるんですか？はい、ちょっと難しいんですけれども、はい、温室効果ガスの一種である二酸化炭素が大気からなくなれば地球は冷たくなってしまいます、はい、反対に多くなれば温暖化が進みます、うん、水の循環は気温が高いほど活発になります、うん、そのため大気中の二酸化炭素の量が増えると温室効果が強くなり気温が高くなるため、その結果水循環が活発になり大気から二酸化炭素が取り除かれます、はい、で反対に大気中の二酸化炭素の量が減ると温室効果が弱くなり気温が低くなるため水循環が緩やかになり大気から二酸化炭素が取り除かれにくく なります、はい、で一方で火山ガスの放出は常に起こっているので結局大気中の二酸化炭素の量は気温がほぼ一定に保たれているように調節されバランスが保たれています、はい、地球の表面気温はこの40億年の間比較的一定であったことが分かっています。でその理由は水と二酸化炭素の循環による気温調節の仕組みが働いてきたことによるものなんです、はい、で近代以降の人間活動による化石燃料の消費があまりに急なために二酸化炭素の除去が追いつけない状況となって今は大気中の二酸化炭素が増え続けており、水と二酸化炭素の循環による気温調節の仕組みに無視できない影響を及ぼしているんです。はい、ありがとうございます。大気中の二酸化炭素を減らす方法は理科の授業で習った光合成かと思ってたんですが、水と二酸化炭素の循環によって大気中の二酸化炭素を調整しているということなんですね。はい、皆さん小学校の時光合成習ったと思って、はい、一番身近だと思いますけれども、今日は一つのお話としてこの循環という部分で、二酸化炭素は大気から、取り除いていますけれども、この大気と陸と海をめぐる、水の旅、水の循環が地球の大気から二酸化炭素を減らす非常に大事な役割を果たしています、はい、一つの参考なんですけれども、地球型惑星と呼ばれている、地球から近い金星や火星なんですけれども、ここの、大気中の成分については約 90% 以上が二酸化炭素と言われなんですね、はい、それに対しまして地球の大気中では 0.04% 程度しかないんですね、はい、一つとして、もしこの水循環がなかったら地球の大気は火星や金星と同じように二酸化炭素に満ちたにあの大気になっていて、もちろん我々は生まれてませんし、ね、生きていけないというところになります、はい、二酸化炭素イコール悪者ではなく、これまでの地球の気温を一定に保っていたことが分かりました、ね、はい、地球上でさまざまな形で存在し循環の中で気温調整の役割をしていた二酸化炭素が本来あるべき場所、あるべき量が人間の活動によって変化してしまったことにより地球が保っているバランスが崩れてきているということなんですね、うん、さあではそのバランスが崩れてしまうと実際にどんなことが起きるんでしょうか？はい、地球温暖化の原因とされていますのが、先ほどもお伝えした、人間の活動によって出された二酸化炭素なんですけれども、これが一部海に溶け込んで、大気中の二酸化炭素の濃度、濃さの上昇を抑えているという状況です、はい、この二酸化炭素の海への溶け込みについては水温、水の温度が低くなりますと二酸化炭素の溶け込む量が増えまして、水温が反対に高くなると二酸化炭素の溶け込む量が少なくなるということが知られています、はい、地球が保っているバランスが崩れて地球温暖化がこのまま進んでしまいますと、
気温の上昇に伴いまして海水温、海の温度も上昇して二酸化炭素が溶け込む量が減少、まあ、少なくなってしまいます、うん、はい、その結果としまして溶けきれない二酸化炭素が大気中に残って、大気中の二酸化炭素が増えて地球の温暖化をさらに加速させるといったような悪循環がまあ予想されています、はい、うん、ほどほどの旅行者の数じゃないと困っちゃう。そうですね、まあ、何事もほどほどなるかもしれない、はい、旅行者が増えたらどっかでバランスが崩れちゃうみたいなというところかなっていう感じですね、はい、はい、で一方、まあ、海の水温の上昇に伴いまして海水が膨張をして、まあ、それによって海の海面水位ですねが上昇をしたりもしてしまったりします、うん、はい、海面の水位が上昇しますと水没してしまう国が出てきたりとか、またあの砂浜や、うん、などが消えてそこに住む家についてそこを住処にしているですね、はい、生き物についても影響が出てきます、うん、まあ、つまりバランスが崩れてしまうと地球温暖化が進行して海洋生物や海洋の周辺は大きな影響を受けてしまうことになります。はい、まあ、かなり大きな影響を受けるという話を伺いましたが、まあ、地球全体の話は分かったんですが、まあ、この横須賀も海がありますしね、うん、横須賀ではどのような影響が出るのかとても気になるんですが、はい、横須賀っていうのは実は三方向を海に囲まれた珍しい地形をしているんですね。そうですね。でそのためにあの他の地域に比べると地球温暖化の影響によって海とかあとは海に住んでいる生き物たちにかなり影響が出てくると考えられています、はい、で横須賀周辺の海についてはアマモ場と呼ばれるところや海中林というものが存在しているんですけど、日和さんこの言葉聞いたことありますか？はい、私は海を愛する団体の方たちとの付き合いもあり、アマモ場をね見守ったり増やしたりしている方のお話をよく伺ってます、はい、ありがとうございます、はい、そのアマモ場、まあ、その名の通りアマモっていうものが生えている場所のことなんですね、はい、横須賀だとオタワ湾というところや走り水、観音崎なんかに見られます。アマモはあの海底に生えている草花の一種でちょっと海藻とは違うんですね、はい、でアマモ場は海水をきれいにする浄化作用があるほかに、まあ、魚であったり貝、あとエビ、カニなど、まあ、いろいろな種類の海の生き物たちが住んでまして、まあ、親があの卵を産みに来たり、まあ、そこで生まれた子どもたちが育つ場所でもあります、はい、であのそ の, あの生き物たちが生息するため、あ、すみません、アマモが生息するあの、うん、するために、ま、日光を浴びる必要があるんです。植物ですもんね、一種なので、はいはい、で赤潮の発生、まあ、最近ちょっとあの話題にもなったことありますけど、赤潮の発生であったり、あと海水が汚れたりすると、うん、あの海底に日光が届かない状態になってしまうんで、そうすると実はアマモって枯れてしまうんですね、はいはい、まあ、そうすると、まあ、ちょっとあのアマモが育たなくなって、うん、アマモがもう消えてしまうなんていう、こう恐れもあるんです、はい、で一方さっきあのお話ししたもう一個の海中林っていう方なんですけれども、大きい海藻のカジメ、アラメ、ワカメなんかが、うん、密集して生えている、まあ、海の中の林っていう風に漢字では書くんですけど、その名の通りで、まあ、森のように鬱蒼と茂ってるあのところです。で横須賀ですと荒崎や空き家なんかに見られたりしますね、はい、で地球温暖化が進行してしまうと、まあ、海の生き物たち の, あの住処になっているこれらの場所が、まあ、なくなったり、あとはまあ少しあの場所が減ってしまったりする可能性があるんで、まあ、その結果これまであのそこで暮らしていた海の生き物たちが、まあ、いなくなってしまう可能性があるんですね。うん、なるほどね。まあ、できたら海の中の生き物もみんな豊かに暮らせて、ね、私たち人間だけじゃなくてっていうふうに考えていきたいですよね、うん、はい、はい、ではここでいよいよモテサクさんにご登場いただきたいと思うんですけれども、どうでしょうか、地球温暖化について私たちが考えていくべきことってどんなことでしょうか。正直僕今のパート聞いて結構勉強になりました。そうですよね、はい、そうか、横須賀にアマモバボガーみたいなことはちょっとちゃんと知らなかったですけど、でもあの結構お話聞いてて分かったと思うんですけど、はい、あの温暖化っていう言葉結構一括りにいくと言われるんですけど、いろんなシチュエーションとか季節によって、だから冬が暑くなるのか夏が暑くなるのかも違うし、はい、横須賀だけ暑くなるのか日本全体なのかとかアジアだけなのか世界全体なのかとか分けていくと、それぞれそのちょっと実は寒くなってる場所もあるし、うん、あのものすごく暑くなってる場所があって、それをトータルで考えて結局暑くなっちゃってるっていう、でそれがだんだん
あったかくなってきちゃってるねっていうことを温暖化って言ってるので、はい、それをこうまとめて言ってるんですけど、実は僕ら生活してるものからするとその個々の場所ではいろんなことが、その天の場ではこういうことが起こってるとか、うん、横須賀ではこういうことが起こってるとか、結構バラバラなことが起こってるので、それは結構逐一そういう研究を細かくしてるっていうのがあってですね、それで僕の場合はその温暖化の研究っていうので関わりでいくとですね、まあ、大雨の降り方の研究を、気象のことということで、まあ、なんですけど、はい、一番よく聞かれるのが例えばその去年なんか豪雨があちこちで結構あったんですけど、すごかったですね、あの豪雨は温暖化のせいなのっていうのを毎回いつも聞かれるんですけど、はい、ひよりさん思ったことありますか？あ、でもね、よく周りの声を聞いてると、はい、やっぱり地球温暖化だからあれだけ降ったのよねっていうのは噂話の息は出てないんですけれどもそういうふうに聞きますね。そうなの、いや どうなの、いやしてなくてもあり得るんじゃないのとか、なんかその結構あやふやなところがあると思うんですよ、でそれ もう毎回聞かれて、それで2017年去年でいくと、結構なやつがあってですね、はい、まあ、今まで聞いたことないよっていう言われるようなレベルのやつが少なくとも4つあったんですけど、これちょっとリストがあるんでご紹介いた。はい、わかりました。昨年です、7月の5日6日九州北部の大雨、これは福岡県朝倉市で2日間総雨量586ミリ、気象庁によって平成29年7月九州北部豪雨と命名されました。586ミリなんで、はい、もう腰上ぐらい、腰上ですか、そうですよね、まあ人によってですけど、58センチ59センチぐらい、はい。そして2つ目、7月の17日18日新潟県の大雨ですが、佐渡市の両津付近で1時間におよそ110ミリ、はい、1時間で10センチですか、すごい量ですね、とんでもないです、すごいですね、はい、はい。そしてさらに3つ目、7月22日23日は秋田県の大雨ですが、2日間の総雨量が300ミリ以上、雄物川が氾濫しておよそ2万5千人に避難指示が出ました。それも、はい、かなりのニュースになってたと思うんですけどね、はい、で何といってもこれ4つ目ですよね、はいはい、8月1日神奈川県の大雨、こちら海老名市で神奈川県が設置した雨量計で1時間120ミリ、各地の川で氾濫もしくは氾濫危険水位を上回りまして、県内でおよそ10万人に避難勧告が出ました。これは結構覚えてる方も多いなと。ちょっと神奈川県っていうのが珍しくて、そうですよね、はい、なかなか聞かないで、こういうところでもこんな豪雨が起こるのかみたいな感じにみんな思ってたんで、でそうするとやっぱり温暖化のせいですかみたいなことをみんなこう思っちゃいますよね、聞いてくるんですね、はい、でなんて答えると思いますかっていうのがちょっと想像してほしいんですけど、よくそういう自然のことの専門家の方に聞くと、はい、そんな一過性のことじゃわからないってやっぱり飲みながら話したりすると言われるんですけど、そういうお知り合いいらっしゃるんですね、即答はできない、はい、もうちょっと待ってくれみたいな感じ、そのすごい誠意ある方だと思うんです、そういう人たちは。あ、じゃあいいお友達がもうやっぱりいい人に囲まれてるんだと思うんですけどでも正直言ってやっぱ確かにそのちゃんと考えてる人ほどはいそうですとは普通言わないはずなんですよね、で、まあ、例えば、まあ、かなりの多くの研究者内心は、まあ、そりゃあれはきっとそうだろうなみたいなことを思ってたとしても、結局本当にちゃんと責任持って言えるぐらいの証拠を集めるまではいそうですとは言わないっていうのが、まあ普通は研究者のこう、まあ、よくある態度というか、僕はそういう方が誠意あるなと思ってるし、はい、まあ、ひよりさんがあった方もだ多分そういう方なんじゃないかな。よかった。例えばその模範回答あるんですけど、これ多分こういう感じだったんじゃないかな。回答っていうのがありますね、はいはい、じゃあ私の方で読ませていただきます、はい、数十年以上の長期的な傾向として日本でも大雨の日数が増えていることは確かで、その傾向が生まれる原因として地球温暖化が関係している可能性は高い。しかし、うん、個々の大雨について地球が温暖化していなければ絶対に起こらなかったかと言われればそうとは言えない。なんかはっきり、なんかちょっとぐじぐじしてる感じ、ちゃんと印象としてはちゃんとスパッと言ってみたいな感じに、はい、普通の人はなると思うんですけど、ええ、でこれがまあだから研究者的には正しい態度というか、そうなんでなかなかその
やっぱりそのラジオもテレビもそうですけど、はい、ワンフレーズでビシッと言わないと伝わらないみたいなメディアだとなかなか広まらない。言いたいですよね、これは地球温暖化の影響によるものです、言えるものなら、はい、普通に他のなんか別な事柄だとやっぱり言い切って広めていくみたいなことをよくやられると思うんですけど、はいはい、こういうことに関してはやっぱりそれが良くない、言い切っちゃうのかかえって良くないこともあるので、そうするとなかなかこういうスッキリしないことが多くなっちゃって、はい、逆にそのあんまり根拠もないのに断定してる人が片方でいたりするとそっちになんか引かれちゃったりとか逆のことも起こっちゃうんで、それはそれでなんか困っちゃうんですよね。でなんかでまあ僕がだから今日はいろいろお話途中であったんですけど、まあこういうことが大切ですよ、こういうふうな選択をしましょうとかいろいろあると思うんですけど、まあその正解を覚えてくださいっていうことよりも、うん、そのどういう態度で温暖化に対してこう向き合っている人が誠実なのかみたいな、うん、そっちの姿勢みたいな方にやっぱ今後は注目もうちょっとしてほしいなっていうことなんですよね、うん、はい、まあ、そのために研究者がいるっていうところがあって、うん、はい、まあ、だからその結果だけだと分かりやすいんですけど、やっぱりそのプロセスを追いかけてもらった方が実は面白いし、本当に自分にできることもやっぱりそれぞれ違うと思うんですよね、はい、なんで、まあ、それを見つけるためにもそういうプロセスを見てほしいなっていうことで、まあ、ちょっとあのせっかく短くじゃあまとめろって言われたら、まあ、研究者口下手だからなかなかはっきりは言わないけど、彼の生き様を見てあげてっていう、かっこいいですね、モテサクさんの生き様をこれからは別に俺で見てほしいなっていうのはいろいろあるんですけど、まあ、いろんな温暖化の研究者いらっしゃいますよ、はい、それぞれやっぱり皆さん頑張ってらっしゃるんで、彼らがどういうことにどういうふうに向き合ってるのかとかっていうのを追っかけてあげてほしいなっていうのが、そうですね、まあ、そういうことを私たちも伝えることによって、まあ、将来研究者になるであろう子どもたちにとってもその姿勢というか向き合い方っていうのがやっぱりこう答えを出さなきゃいけない勉強ではないっていうところがすごいいいですね。冒頭のプロフィールでもご紹介したんです、書籍もいろいろ割りになって今日はあの私の前にずらーって並んでるんですけれども、なんといってもこのパニックモンスター台風大接近っていうのはなんかすごい表紙からして非常に惹かれるというか、子供たちが手に取りやすい、はい、あ、漫画になってるんですね、はい、なのでこれからもぜひね、そのように皆さん気になることですからね、気象のこと、地球のことっていうのはやっぱりもう皆さんが大変気にしていることがことであると思います。またあの機会があったらいろいろお話に来ていただきたいなというふうに思っております。では、何か最後にお知らせというのはございますでしょうか。はい、来週の1月27日の土曜日、横須賀環境フォーラム2018が1時から横須賀ベイサイドポケットで開催されます。はい、環境ポスターコンクールの表彰式や小学生が取り組んだエコ活動をステージで発表します。そして3時10分からは今日ご出演しているモテサクさんによるお天気アトラクションスカッコインザスカイの公演があります。入場無料です。スカッコインザスカイ、これはもう何中大のなんだモテサクさんが考えてくださった、はい、ひよりさんはあの絶対来てくれっていうスカッコインザスカイと僕スカッコっていう言葉知らなかったんですよ。横須賀っ子浜っ子は知らないんですよね。スカッコ、僕浜っ子かなスカッコって言うんですかって言って、その言葉がすごい、ね、なんかこういいじゃないですか、抜ける青空の感じ、なんかすごいかっこいいなスカッコと思って、韻も踏んでるんですよね、言いたいこれはみたいな、これは行ってみたらきっと楽しい、はい、これは絶対盛り上げるぞって思って、ぜひお越しください、はい、もうタイトルから決めたって、先ほど生き様を見てくださいっておっしゃった直後だそうですね、絶対あのその温暖化の話もやっぱりあの結構みんな警告を耳にしてると思うんですけど、はい、その前に、うん、それについて知ろうとすることが結構楽しいっていうところから入っていただいた方が、うん、本当にやることはやっぱここかなっていうのが見えてきやすいんじゃないかなっていう、はいはい、まあ、そんなことをちょっとやってみたいなと、はい、じゃあもうあの小さいお子さんでも分かるお話ということですね、はいはいはい、僕ん家も3歳から小6まで3人子供いるんですけど、はい、
家族総出でぜひ来ていただきたいと。わかりました。じゃあ今ラジオを聞いてる皆さんはぜひそれから声かけていただいてお誘い合わせの上、これは自由に入場無料です。はい、はい、ぜひ来てください。はい、わかりました。もう大人になってしまうと確かにあの結果しか見なかったりっていうことは多くなってきてしまって、うん、私もこの番組を通じて改めて地球温暖化ということを掘り下げたかなという気がしますが、まあ、今日はね非常にユニークに楽しい解説がありました。だいぶこう親しみを持って聞いてくださった方終わりになるんじゃないかなと思います。ということで、本日は、たくさんのゲストにお越しいただきました横須賀市環境政策部環境企画課より江頭さん、太田さん、田上さん、また特別ゲストで今お話にありました27日の土曜日に、スカッコインザスカイという、はい、講演もしてくださいます。ジャムステックのモテサクさんでいいですね。はい、よろしくお願いします。またぜひお話を伺いたいと思います。今日はありがとうございました。ありがとうございました。始めよう、クールチョイス、地球の明日を守る。この番組は横須賀市環境政策部環境企画課の協力でお送りいたしました。歌はいつでも